はい、ゆずちゃんですね、こちらはいちごちゃんで、ゆずちゃんがですね今お散歩から帰ってきてもヘロヘロで目にね疲れが目に来てますね。休んでね。ですね、まあ、前回ですね、お散歩の関係と、おりこちゃん、くしくしてくださいはい。できたね。お、長いね。長いおしっこだね、あなた。オーションベイチゴちゃん。オーションベイチゴちゃんだね。おー、長いね。長いよ。はいよ。はいよ、おりこさん。あなたはいい。ね、うん。はい、おりこ。いちごちゃん、おりこ。ね。はい、休憩。ね。まあ、コメントをですね、最近、まあ、やりとりされてる方いらっしゃいますけど、体力がある子はですね、いくら、長時間の散歩やってもですね、しつけが良くない、しつけじゃねえわ。質。ね。質が、やっぱりこう、強くないと、いくら長い時間散歩してもあまり効果はありません。ね、余裕だよ、へっちゃらだよっていう感じで散歩できちゃいますので、その結果が、帰った後、なんかロープかなんかで、ロープかなんかタオルかあるのかな、それをなんか、かじって暴れ回ってると。散歩行ったらもうそんなことやれません。こうなります。ね。はい。それがね、今回こうお見せする、散歩の内容ですね、こちらでございます。はい、ゆずちゃんでございますね。今ね、ゆずちゃん、お散歩中でございますね。まあ、昨日じゃないか、おとついか、出させてもらいましたけどね、散歩なんですけど、その風景をねちょっとやりたいなと思います。この時期はちょっと暑いのでね、公園はね暑い、ね、いつも使ってる公園はね暑いので、畑に来ておりますね。自転車でガーッと畑まで走ってきましたね。まあ、片道来たっていうぐらいですね。はい。で、この畑の一直線沿いずーっと行くんで、見通しもね、まあいいかなと思いますね。まあ、目安で簡単にちょっと話しますけど、2,000〜3,000メートルかな、もうちょっとあるかな。パッと見た目で言ってるだけなんで、もっとあると思いますけど、相当な距離をね、ゆずちゃんガーッと走るわけでございます。ね。ちょっと車が来たよ。ちょっと車来たよね。はい。まあ、休憩中ですからね。日陰のとこで。日陰がね、ここぐらいしかないですね。あとずーっと建物がないので。日が当たってるんですけど。やっぱこういう畑の方が逆にかえって涼しいですね。日が当たってますけど、涼しい。風がね、冷たい風がね、もうずーっと吹雪いてる感じですから、すごい涼しいです。わかりますかね、草とかがずっと揺れてるんですけど。わかりますこれ。見えますかね、ずーっとね、風が吹いてるんですよ。ずーっと風吹いててね、こっちの方がね、涼しいんですね。ね、ゆずちゃん、ね、よし、さあ、ちょっと走る、ね、よし、ちょっと待て、ね、ゆずちゃん準備 OK か。よいしょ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 。
いいっす、いいっす。さあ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 、よし。さあここまっすぐ、ずっとまっすぐ。来ましたんでちょっと止まります。はいはい、こっち来て、はい、ストップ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 、よいしょ、オッケー、ふう、ね、この直線をずっと走っていきます。大ちゃん、まあ、頑張れ頑張れ頑張れ、スピードに合わせます。よしよし、頑張れ頑張れ、一緒に頑張れ、この曲がり角のところちょっとストップストップストップ、はい、ゆうちゃん、ちょっとお水お水だ、ちょっとちょっと置いて、ね、はいはい、ゆうちゃん、あ、飲んで飲んで、あー、いっていい、うん、よーしゃ、いっちゃん、おーしよしよし、よく頑張ったね、いっちゃん、よく頑張りました、一直線ずっと走りましたね。あー、これちょっとね、この一直線沿いずっと今ね、ゆずちゃん、あー走りましたね。あー、はい、よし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 、こまめに休憩とね、水分補給を、してあげてくださいね。よし、よいしょ、それでね、ほい、ちょっと待ってよ、これしまいますね、ね、しまいますね、水しまいます、よいしょ、
よし、ちょっと休憩してちゃうね。はいはい、まだまだね。はい、いや、ね、これをね、ゆずちゃん、大体でしょうか、まあ、毎日じゃないんですよ、習慣化はさせませんので、まあ、頻度的には多めですけど、まあ、2週ですかやります、ね、今片道走ってきましたけどね、もうあと、3回やるっていう形になるんですけど、で、まあ、調子がいい時はね、3週にしたりとか、ワンちゃんの加減を見てね、じゃあ今日はちょっと1週にしようかとか、決めてやりますね。うう、暑い、よく頑張ったね、いっちゃん、ね、今バイク通ってたけど、はい、大丈夫ですね、はい、よし、ああ暑いね、暑いね、もうなんかバックしてるやん。じゃあということでね、次回もぜひご覧になってください。ああなんだ、あちょっと、いいよゆずちゃん落ち着いてね、急にバックしてきたからゆずちゃんもやっぱりなんだなんだって感じになっちゃいますね。ああびっくりしたね。はい、さあということでね、やった後に、まあそのまままだ帰らずに最後はね普通に歩いて散歩してお家に帰宅という形を取っておりますね。これがね、まあゆずちゃんレベルのまあ、散歩のやり方でしょうかね、みんながみんなこんなレベルじゃありませんのでね、自分のワンちゃんの愛犬の体力を考えて行ってくださいね。あと自転車等もね見通しのいいところとかで、ね、やってください。今回はねビデオ撮りながらやってるんで片手とかでやりましたけど、普段はちゃんとこう固定したりとかしてやってますんでね、よろしくお願いしたいと思います。はい、ではね、次回もぜひご覧になってください。バイバイ。